아이를 시작하면食べたくしがね、あららら。お座り。あの顔見て真面目な顔。この子早いですよ。男来い。もうない。こっちは上品です。すごい。あってばいいだね。あれ外側は食べない。中ばっかり。お父さん。面白いね。こっちはもうミルクの部分。あれ最後に食べる。俺嫌なね、舐めたいな。カメカメ。ふわくん。そうか、落とせ。美味しかった。美味しかった。ちょい。